はい、始めたいと思います。張さんが自分自身の死亡説、死んだという噂について話しているところがあったんですが、音声サンプルかな、声優の音声サンプルか何かで着ぐるみの中に入ってそう言ってました。着ぐるみの中はとても臭いんだ、でも生きてるっていう感じがするんだよねっていうようなことを話していた時に、死亡説についても話していました。ここに書いたように張さんが映った時は、顔は正直忘れていましたが、ただ歯並びがいいことと、あと声が声で、ああ張さんだったんだなとだんだん思えてきました。音がちゃんと入っていいかどうかもう一度確認したいと思います。 DC 桜をちょっと終了しますが、大丈夫ですね、音声は入っています。RTX8 で 1TB なの、いや、じゃあ今だと RTX9 で 2TB なのかなと思いました。 RTX8 が、内蔵ハードディスクが 2TB のものだと思ったんですが、今も、大リーグに上原投手は行ってるんですが、肉離れかなんか、2010年3月15日前後で肉離れを起こしたというような、記事を見ました。でこれはカゴにとってボーリングの動画です。今、ざっとちょっと再生してみたいと思います。音が、すみません、音がすごくうるさいです。まあなのでここでは再生しないようにします。音をこれだけ音を消してしまうと、このハンディカムのキャプチャーの音声も消えてしまうのではないかと思うので、やめてみます。多分大丈夫だと思うんですが、このウィンドウの中、この動画の音だけ消すのがこれだと思うんですが、念のためでやめておきたいと思います。そうですね、これも実際に電話をして聞いてみたんですが、本当に役所の対応というのはひどいなと思いました。とにかく自分が責任を取るということじゃなくて、誰かに責任をなすりつけることしか考えていないのかと思いました。まあそういうふうにすれば安泰だという経験則があるのかもしれませんが、人のせいにすれば自分に責任は及ばないということが過去の経験則で分かっているから、そういうようなことを取るのかなと思いました。今そういえばマクドナルドなんですが、2010年の3月20日現在でクーポンというのはあまり少なくなってきたなと思いました。前はよく頻繁にクーポンが出ていたんですけども、テリヤキハンバーガーセットは400円とか350円で買えた時があったんですが、今は550円ぐらいになってしまっています。で結局これは買いませんでした。WX310K スペシャルモデルなんですが、で27終わりました。28に行きたいと思います。で最初は、中島雄一という名前だったんですが、探検僕の街でも調査のその役者名や芸名みたいなのが出ていたんですが、その時は全然分かんなかったです。でこの時は声優になればいいなと思ったら、もうすでに声優さんで活躍されていました。今は本当水野真由美さんは、テレビに出なくなったなと思いました。この二人が共演してくれればなと思うんですが、確か水野一国は、伊藤美咲さんがドラマで1回やったような気がするんですが、2回、2時間ドラマを2回やったような気がするんですが、中途半端な終わり方で終わってしまったようでした。
本当にこの時代、音無京子さん役を今野美沙子さんがやってくれたらいいなと思いました。年代もちょうど同年代ぐらいなんです。この人だったら音無さんが最適だと思ったんですが、で五代君はなかなか適任者というのはいないなと思いました。で、イネループの電池を買いました。で実際に使ってるんですが、まあ普通の充電池と同じぐらいかなと思いました。特に気にしてやっているというわけではないんですが、買ってからすぐ使えるというのがやっぱ便利だなと思いました。あ、Nループは買ってからすぐ使える電池ですが、でこの、オリンパスの C755 ウルトラズームで動画を撮ったんですが、やっぱりあこれ違う、オリンパスの C755 ウルトラズームで動画を撮るとこれだけの解像度は出せないのです。もっと低くなってしまいます。 320×240 だったような気がしますが、はっきりとは覚えていません。でこの 911SH は、動画が 640×480 で、撮れるには撮れるんですが、どうもノイズがひどくて使い物になりません。これもやろうと思っているんですが、なかなかうまくいきません。家電量販店に電話をして欲しい商品の値段を言うときは役に立つんですが、それぐらいしか今のところ一括限定プランで役に立っていることはないなと思います。そうですね、これはずいぶん前の勝間さんの画像ですね。ストリートビューについてなんですが、ストリートビューはまあ、そうするとテレビ局も平気で街の様子とかを撮っているので、それはどうなんだろうなというような感じになりました。ただストリートビューの場合はインターネットでいつでも見れるということがあって、テレビの場合だとまあ、録画 R ディスクとかビデオデッキビデオテープで録画しているときは何度も見るんですが、インターネットと違ってそのまあ同じなのかもしれないんですが、ただストリートビューの場合だと放送しっぱなしで終わるというわけではなくて、もうずっと記憶に残ってしまうのが問題なのかなと思います。テレビは基本的に放送してそれを個人が録画をしなければもう情報が流れていってしまうので、これも全くやっていません。多少ポイント1件ぐらいポイントはもらいましたが、吉野家で、吉野家で安く、豚丼を食べる方法というのをやりました。リクエッションというのは、これこれこういう情報を持っていますよというのを提示して掲示板みたいに書いておいて、でその情報が欲しければアメーバゴールドで払うというやつです。でその吉野家の豚丼は安く買うには吉野家に優待があります。300円で売ってます。金券ショップだと270円です。吉野家の優待は300円の額面があって、それが275円、もしくは270円で金券ショップで売っています。それを買って、あとジェフグルメカードというのも、1枚500円ですが、これが金券ショップだと480円ぐらいで売っているのです。この2枚を使います。で豚丼は2010年の3月15日現在、まあ、前後で330円します。で吉野家の優待を300円分払うと残り30円分足りなくなります。これをジェフグルメカードで払うというふうにします。そうすると、まあ、大体ジェフグルメカードで20円、吉野家